速。そっちから行く。おーい、いきなりフェンダー飛んないと。いいですか、壊れて。あ、壊しに来たんですもんね。おーい、あ、まだ綺麗ですね、話した。朝一発目からまたぐか思いっきり左行っちゃうかで。攻めますね。ここやばいっすよ。ここやばいっすよ。ここやばいっすよ。絶対やばいっすよ。下がったら危ないかもしれないですね。もう前行くしかないです。前行く。上回ってくれば。一言ですけど、攻めましょう。攻めましょう。もっと崩してください、ここ。もうじわりじわり抑えながら。いいよ。ロックしてないんじゃないか。ユースケ、アクセル踏まないとダメです。うわ、なんかもげそうだけど大丈夫かな。大丈夫だね。あんた一息。今日ここ制覇できる人いるかな。ああ、成功した。1台目完走ならず。中途半端に止まったらひっくり返るやつ。お、うまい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 。ケチャオープン。坂道走んじゃない。いっぱい掘ってくれたね、ケンちゃん。そうそう。
ああそのままケンちゃん下がっちゃって終わりだよ。あー危ない危ない危ないケンちゃん今脇汗びっしょりだよ。あれ抑えた方がいいかも。レスキュー。あーいったーミラーがやるな。ケンちゃんやるっしょ。もうひっくり返ってるよ。ひっくり返ってる。あ、3万円でよ、ケンちゃんミラー。いいかい、せーの。ケンちゃんそのままバックしちゃおう。どうするかな。そのままニュートラでバックでもいいんじゃない。ちょっとずつブレーキだけど。どっか行く？どっか行ってくれる？もう離せどうしたケンちゃん。もう下がっちゃって。すいません。ああ、いい空調できたわ。ああ、めっちゃいい。ケンちゃんといえばこれ3万円。さっちゃんこれケンちゃん晩飯食えないんだよ今日これ。もやしですね。3万円だよこれ。これだよ。帰れないわ。よしさっちゃん行こう。さっちゃん行こう。やばい。